ユベントスとミランの戦いでした。日本のファンにとっては2002年ワールドカップで日本対ロシア戦の笛を吹いた方として知られています。さあ1人倒れていますがプレーオン続行されています。サベージ、そして左サイドからベラミー、ここはカンナボロが危機回避。イタリアの方はなぜプレーを切らないんだと怒ってるんでしょうかね。そうですね。かなりやり合っています。ネスタでしたか、倒されたのは。1人倒れていましたけれどもプレーが続けられました。前半の26分、場内騒然としています。ネスタも立ち上がっています。ブッフォンにイエローカード。